哲郎はタフなのね。飛び抜けて元気がいいんだわ。それで平気なのよ。僕はどんなところでも。いい心がけよ。哲郎起きて。おい、立派な寝室だ。ベッドもふかふかだ。そうね。まるで特別待遇だわ。おかしなことになったわね。お目覚めでございますか？